どうもよっさんです。今ね鹿児島港にいます。今からねちょっとフェリー乗って桜島に行きたいと思います。あれかな、桜島は見えてますね。意外と近そうやな。はい、とりあえず桜島港に着いたんで、こっからちょっと桜島の上に登っていきたいと思います。なんかこれは足湯公園、足湯に入れますね。ちょっと足湯しときましょうか。はい、これ桜島をバックにちょっと足湯に使っときましょうか。あったかいな、いいですねこれ。足湯最高。はい、桜島でオールナイトコンサート、長渕剛がやったやつのその記念モニュメントですか、これありますね。すげえでかいね。ここをバックに長渕さんはコンサートしたんでしょうね。今はもう何もない普通の空き地って感じですけどね。はい、着きました。これがね湯の平展望所。ここが一応ね人が近づける一番近くの火山口みたいです。これ以上はね入れないみたいですね。これすごい、やっぱ火山口こんなんですね。山頂から吹き出してるイメージやったんですけど、こういうとこからもね吹いてるみたいです。標高が高いんで鹿児島のね市内を一望できますね。これいいですね。夜景とか多分綺麗なんでしょうね絶対。はい、このダイナミックなこの桜島がね見れるので、皆さんも湯の日な展望所ぜひ行ってみてください。バイ。